皆さんこんにちは。カズさんビデオです。本日の動画は2022年に新車で購入して2年が経過したこの牽引免許不要キャンピングトレーラーのレビューをしていきたいと思います。牽引免許不要の中では最大限に大きい人気の 750kg のキャンピングトレーラー。今後購入を検討されている方も多いと思いますので、皆さんが気になるだろう疑問点、年間の維持費はいくらなのか、初めての車検費用はいくらだったのか、実際に満足しているのか、などなどできる限り詳しく説明していきたいと思いますので、よろしければ最後までご視聴ください。この動画が少しでも皆さんの参考になれれば幸いです。それでは早速行ってみましょう。家族構成。まず、私たちの家族構成は、私、妻、中学生1人、小学生2人、猫1匹の5人と1匹家族です。子供たちも大きくなり、以前より狭くは感じてますが、工夫しながら楽しんでます。購入理由。キャンプブームの時にテントを購入してキャンプしてましたが、テントを片付けるのに苦戦していた時、隣のキャンピングカーがすんなり帰っていく様子を見て気になりだしたのがきっかけです。最初はキャンピングカーを探してましたが、価格が安くて居住空間が広いキャンピングトレーラーの存在を知り、いろいろと検討した結果、このトレーラーの購入に至りました。牽引免許不要。750キロ以下のキャンピングトレーラーは牽引免許を取らなくても牽引することができます。このキャンピングトレーラーエメロード376はちょうど750キロで作られていて、牽引免許不要トレーラーの中でも最大限に大きいキャンピングトレーラーですので、初めてキャンピングトレーラーの購入を検討されている方の中では人気の高いキャンピングトレーラーになります。車内のレイアウト。まず、入り口付近に、ベッドにもなる2人掛けのリビングと、その上に戸棚にもなる収納型の2段ベッドがあります。奥の方には4人から6人は座れるリビングスペースになっていて、ベッド展開するとダブルベッドサイズの就寝スペースになります。大人2人は余裕で寝れて、小さい子供なら縦に3人寝ることもできます。真ん中に三つ口コンロ、野冷、冷蔵庫、引き出し、この上には大きめのベンチレーターと戸棚が2つあって、リビングスペースの上にも大きめの戸棚が2つあります。キッチンの反対側にはマルチルームがあります。この中にはトイレ、洗面所、ベンチレーターがあって、洗面所の蛇口を伸ばすとシャワーを浴びることもできます。就寝定員は大人だけなら4人、家族なら大人2人、子供3人の合計5人までが利用できます。維持費。まず、車検以外の気になる維持費として、自動車税、駐車場代、任意保険、ガソリン代の4つがあります。私の場合は、自動車税、年12,200円、駐車場代、年36,000円、任意保険なし、ヘッド車の保険で賄えます。ガソリン代なし、ヘッド車で牽引するためです。以上の内容になりますので、年合計で46,200円になります。もちろん、
トレーラー単体で車両保険に入る場合は別途保険料が必要になりますのでお気をつけください。車検。車検は新車購入時の初回分から2年に1回のスパンになり、主な費用として自賠責保険5250円、重量税8200円、印紙代1800円、合計15250円が必要になります。私の場合は今回お世話になっている車屋さんにお願いしましたので、別途検査一式代として36,300円が必要でしたが、自分で検査陸運局への対応をされる方は15,250円のみとなります。これを年に換算すると、自分で車検対応した場合7,625円、車屋で車検対応した場合25,775円になりますので、全項の維持費と合算すると、自分で車検対応した場合53,825円、車屋で車検対応した場合71,975円となります。もちろん持ち家の方で敷地内にトレーラーが置けるスペースがある方は、この金額からさらに36,000円引いた金額が1年の維持費になりますので、自分で車検対応した場合17,825円、車屋で車検対応した場合35,975円になりますので、めちゃくちゃ安くなります。高速道路。高速料金は牽引するヘッド車のワンランクアップとなります。なので、普通車なら中型車、中型車なら大型車になりますので、私たちの場合はヘッド車が中型車のハイラックスですので、中型車が大型車になり、高速道路での移動にはかなり高速代が跳ね上がります。牽引免許不要のトレーラーぐらいなら、牽引するヘッド車は普通車以下が絶対おすすめです。今の私なら電気も使えるので、アウトランダー PHEV を選択します。主な宿泊先。利用数が多い順で3つ挙げると、1、RV パーク。2、道の駅。3、宿泊可能な店舗駐車場になります。私がおすすめする宿泊先もこの順番です。1の RV パークは有料にはなりますが、1泊2,000円ぐらいからあって、車中泊のために作られているので、トレーラーも止めやすく、電気代込みの料金がほとんどなので、とても過ごしやすい空間が整えられています。ただし、トレーラー不可の RV パークもありますので、事前に確認が必要です。2の道の駅は、お店を利用するお客さんも多いので、少し周りが気になってしまうのと、最近では車中泊禁止の道の駅も増えてきたので、心配な方は前もって確認した方が無難です。3の店舗駐車場は必ず店舗への確認が必要だし、宿泊可能な店舗はそんなに多くないので、探すのも大変です。いずれにしても車中泊マナーをきちんと守り、駐車の仕方や騒音などで他の方の迷惑にならないように心がけることが大切です。満足度。キャンピングトレーラーの満足度ですが、ズバリ 68% です。少し低めの理由としてベスト3の理由を挙げると、3位、少し狭くなった。2位、連結と切り離しが手間。1位、駐車が難しいになります。3位から順番に説明すると、子供たちも成長したので、5人での車中泊はかなり工夫が必要になってきました。もちろん、夫婦2人や子供2人までならこの大きさで十分でしょうけど、やはり子供3人なら
欲を言うと、牽引免許を取得して大型トレーラーにした方が賢明かもしれません。2位の切り離しについては、目的地に到着したら必ず行わなくてはならないので、もちろん雨の日でも濡れながら作業しなくてはなりません。自走式のキャンピングカーなら到着しても雨の様子を見ながら外に出るタイミングを伺えるけど、トレーラーの場合は他の方の邪魔になる可能性が高いので、到着したらまず切り離しを行い、定位置に止め直さないといけません。そういう手間が少し面倒だと思います。1位は誰しもが思うバック駐車が難しいところです。前進するのも連結して車体が長くなっているので少しは気を使いますが、バック駐車はそれ以上に大変です。かなりの練習が必要だと思いますし、ベテランの方の意見を聞くと、大型トレーラーより小型トレーラーの方が安定感がなく難易度が上がると言われる方が多い気がします。なので脅すつもりはありませんが、トレーラーを牽引して運転したことのない方はそれなりの覚悟はしておいた方がいいと思います。以上が満足度 68% の理由になりますが、私の場合1位を改善するために最近ムーバーというトレーラーをリモコンで動かせるアイテムを取り付けました。これによってバック駐車のところは大きく改善されましたので、満足度も 75% に上がってます。しかしこのムーバーをつけるのに30万円前後必要になりますので、躊躇してしまう方も多くいると思いますが、私的には一番おすすめしたいオプションですので、ぜひ検討されてみてください。最後に、以上が2年間牽引免許不要キャンピングトレーラーを所持した私のレビューになります。もちろん良いところもあれば悪いところもあります。後悔する時もあれば買ってよかったと思う時もあります。買わなければ味わえなかった喜びを感じることも実際多く経験してますし、今なら他のものを買うだろうと思う時もあります。正直経験しないとわからない次元でもありますので、現在購入を検討されている方に今の私の考え自体は参考になりませんが、あえて言わせてもらうと、夫婦2人以上4人家族までの利用ならまず牽引免許不要トレーラーからがいいと思います。それで運転が無理だと感じたらどんなトレーラーでも合わなかっただろうし、空間を狭く感じたらいつの日か大型トレーラーを買うのを目標にすればいいと思います。なのでまずキャンピングトレーラーに興味がある方には、この牽引免許不要キャンピングトレーラーというのは登竜門みたいなものだと思ってます。今回の動画はこれでおしまいとなります。最後までご視聴ありがとうございました。この動画が購入検討をされている方の参考になれれば幸いです。チャンネル登録していただき、次回の動画でもお会いできることを願っております。